いや、怖そう。マジ嫌だな。絶対怖いやん。嫌だなーとか言いな、ときながら、怖かったら美味しいなーっていう、思ってるわけですよ。ね。ちょ、怖かったら美味しいんじゃないのって。お疲れ。Hello? Your pizza's here. Whoa. やばい。これは。ダウンロードするときにほら、クレジットカードの番号映っちゃうとまずいんで、画面止めてました。いや、これは怖い。怖い。これで注目できるのか。ね、これ。ブルースクリーン。LG じゃん。お前 LG のパソコンかよ。怖すぎるよ、このゲーム。無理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 。ちょ、こんな時間にやるもんじゃねえよ。ちょっと、汗がやばい。え？ちっちゃん、やろやろ。
怖いよ。怖くない？やばいな。あ。怖すぎ、じっちゃん。ちょっとでかい音でびっくりさせるのだけやめてください。頑張れ、桃太郎。お願いします。引っ越してからエミリーはおかしくなった。エミリーは前の家が大好きだったけど引っ越すことになってしまった。俺かな、ストレスをかかる。そう、俺もストレスをかかってるんですよ。俺も今の家が好きなんだけど引っ越ししかない。真っ暗闇なんだけど。あ！なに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 ？わかんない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 。警察は死について今だって係を務めます。二人部屋で倒れていたところ。うわー、びっくりした。マジ無理、びっくりした。わらわら、じっちゃん。おらもう一回やってみよう、じっちゃん。くさ。怖すぎでは。ちょっと隣の部屋の人に怒られるだろこれ。普通にびっくりした。もう一回やってみようって。まあ君たちだってどうせあれでしょ、音量ゼロにしてさ、もう画面1センチぐらいにして、ちっちゃさにして見てるでしょ、だって別に。もしか画面見ないでさ、なんか俺が叫んだらさ、なんか何が起きたんだろうって見てくるぐらいでさ、これ怖いって、嘘でしょ。あ、死んだんだ、しかも。びっくりしたね。それも画面から離れて、画面を遠のけて、マジかこのゲーム。あ、こっから？何もできないんだ。で、じゃーんってくるから、来ない。なんだよ、やべ、始まった。ダメだ、俺は実況者になんか慣れなくていいから。怖すぎるって。来ねえし、来ると思ったら。ちょっともう。わらわら、じっちゃん。いや、今来るって言ったじゃん。なんだ、時計は。いや、来たかって言うから、あれ。いやー、ちょっと待ってくれ。これきついって。電気消えたし。エミリーに殺される。
してくれ。エミリー、エミリーちゃん、おるか、おるか。すいません、ピザの配達で来たんですけど。いい加減しろお前、大人バカにすんじゃないよ。いい加減に。何にも見えない。見えない、ちっちゃん。何にも見えないよエミリー。いやもう無理っすね。いやちょっと無理っす。もうこれバイオセブンとか比になんないぐらい怖いじゃねえかこれマジで。マジか、ちょっと情けなさすぎるか、さすがに怖すぎる。てかね、もう周り見渡してるんだけど今スティックで何も見えないんすよ。もう光もね、わあびっくりした、うわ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 、もうもう死んだし。怖いエミリー、怖すぎる。え、こんな怖いことやってる人います？今こんな朝の5時に。くそお前、わらわら、じっちゃん、いい加減しろよお前、殺す。モニターに守り弾ぶち込むレベル、目閉じてない時に出てくんじゃねえ、桃太郎。お前殺す。怖すぎるわマジで、死ぬ。ウォーキングデッドとかもう、いやこの時計が怖い。急に出てくる気怖すぎるよマジで。もう死なないでって、死ぬわ。電気消したらなんかあかんな。あえてこれ消すとどうなる？何も起きない。なんかタイムリミット的なものがあるんだな。タイムリミットでエミリーに見つかると殺されるんだ。この時計は何なんだ？針は動かせないな。うわびっくりした、何なんだよ。お前マジいい加減にしろよ、もう本当にさ、遊びでやってんだよこっちは。なんかその仕事でやってる YouTuber じゃないんだよ俺は。金払ってやってんだからさ俺は。年じゃねえ、月540円払ってやってるだけなんだからさ、なんでこんなビビらせんの俺のこと。やばい、エミリーの遭遇の条件がわからんな。時計を触ったらエミリーに殺される。はあ、ちょっとこれは怖いな。ちょっと矢に決めるか、
ょっとあまりにもビビりすぎた。1センチぐらいのモニターでやりてよ。そしたらビビんねえのにな。なんなんあいつ下からさ出てきてさ。画面20何インチの結構20何型のでかい、結構大きめの画面だと思うんだけど、ダメだもう俺無理っすわ。なんで今俺からそうだな、何センチだろう、多分60センチぐらいしか離れてない。60センチは言い過ぎか、1メートルぐらいか、1メートル離れてるかな、1メートル離れてないかな、結構近いんだよ。ちょっと待って、これ本当に怖いんだけど、マジでお前ふざけん、お前出てこねえじゃねえかよ、もっと怖いやつ出てきちゃねえか、お前じゃなくて、ほんと怖いなこれ。雷さんに教えてあげよう。これ怖えじゃんマジで。エイリアンアイソレーションとかへでもねえわこれ。やろうよ、わら、ちっちゃん。マジで。もうエイリアンアイソレーションとかもさ、クソゴミ以下だよもうこれ。もう汗が半端ないんだよもう。あ、もう怖いこのシーン、いやもう怖い。これ PS4 で一番怖いよ。だってさもう無理だもん、あ突然出てくるんだから絶対怖い、無理だわ、ビビらないわけがない。あーこれえ、他にさニコ生でエミリーやってる人いないの、ね、これあえてみんな怖すぎてやらなかった、有名なのかなこれ。ちょっとこれは怖いな。サイレン、サイレンとかマジあ俺だけだエミリーやって、あでもやってるやってるちゃんと。いや怖いなこれマジで。え？いやーこれはちょっとほんまに怖いですね。全然やってる人いない。そう脅かし系が無理。そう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 、もう絶対来るじゃん。なんつうんだろう、これでビビんない人いないでしょ、人間じゃないよそんなの、人間じゃないよこれビビんないんじゃ。こういうのはあの部屋に彼女呼んだ時に一緒にやるもんじゃないの。俺みたいな女さ部屋でぼっちでさやるとかもう正気の沙汰じゃないの。なんかもうなんでこの金払ってビビんなきゃいけないんだよもうこれ。やーばすぎるこの時ちょっとね漏らしちゃったもんね、もう
もうパンツびしょびしょだよ、もう。参ったな。替えのパンツ持ってこないとな。漏らしちゃったよ。こちら自己責任となっております、桃太郎。やーばいな、540円でちょっととんでもない怖い目にあったな、今。いや、ほんと雷さんに教えてあげよう。これは、そう、脅かし系だからマジでもう、絶対ビビるわ。もう久しぶりに叫んだわ。久しぶりにちょっと叫んだな、マジで。バイオセブンでもぶっちゃけちょっと作りびっくりをやってた。ちょっと節があったけど、やっぱリアクションを取ろうという、その、これは完全ガチビビりしちゃったな。もう一回は、きつ。よし。ちょっと行くか。わしも男や。少しぐらいちょっと進めてみたいな。ヒヒ言ってたもんね。わら、せっちゃん。いやー、怖っ。にぃやー。勇者します、せっちゃん。頑張れ、桃太郎。絶対コントローラー離しちゃったもんね、だって。わしらがついてるぞ、せっちゃん。もうね、ごめん。でもちっちゃんの声もね、桃太郎さんの声も俺には届かないんだよ、残念ながら。もう怖すぎてヘッドホンの音量ゼロにした。この時計怖え、マジで。やろ、マジで。あ、始まった。エミリーちゃん、エミリーちゃん来ないで頼む、マジで。おう、あー、びっくりした。もうなんで電気つけたじゃん。わらわら、じっちゃん。じっちゃん、やべ、音聞いてねえからもうダメだ、俺クリアできねえんだ。そういうことか。音聞いてないからもうクリア不可能だ、俺。やられた。すまん、みんな。悪かった、俺が。もう俺は耳がね、聞こえないんですよ、実は。止まるんじゃねえぞ、みんなには秘密だったけど、ちょっと俺ね、耳が実は聞こえないんですよ。なんでもうこのゲームクリアすることできません。マジ無理。甘えてんじゃない、桃太郎。お前らいい加減しろよ、マジで。言うのは簡単なくせによ、調子こきやがって。マジこっち怖いんだぞ。どうせ音量ゼロだろ、君ら。だって声するとやばいって今ググった結果だろ、お前。もうやだよ、声聞こえんの、ほんとに。行こう。ほんとだ、聞こえる。耳が聞こえるようになった、俺も。いや、無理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 だよ、もう。あの、できるやついねえよ。わらわら、じっちゃん。こんな怖いゲームってもうさ、これで音聞かなきゃいけないって地獄か？普通に考えて。
こっちからもう寝れねえんだぞ、もう怖くて。ちっちゃんやってくれたね。ねえ、ちっちゃんこれ。どうするよ、これ。この500円。ちっちゃんにあげてよ、もうこれ。ちっちゃんがもうあげてさ、YouTube でさ、やれやん、もう。もうちっちゃんにプレゼントしてやりてよ、もうこれ。何これ、エミリー作ったやつ、なんて書いてあるの、これ。いやー、マジで、ちょっともう。このゲーム始めねえよ、もう。やだよ、もう。2リットルぐらい漏らした、もう。怖すぎてついこ眠れしをちゃう、ね、ちっちゃん。いや、でも、こういうのね、できるやつ？ホラゲー配信者っていうの？わ、本当にすごいと思う。話し始めたんですね。やばい。呼吸だけしといた。やっぱね、こういうのをやってこそだよね。誰も来ない方がちょっといいけど、まあ、浅田さんなんがかやそるのなら辺行のき甘っまちょす。ろい、自分聞きますか、なんか、先やつ？生。じゃあ、まあ、全然しますね。やってるぐらいじゃやっぱ、ダメだよ。こういうもんなんか実害があるレベルの怖いやはじつめ、をやっこんばんて、は、ちっちゃん。こそだよ。はつみさん、こんばんは。しんさんこんばんは。ちっちゃん。やめてくれよ、マジで。なんだこのゲーム。そのね、実はもう今、心折られたんですよ、完全に。はつみさんにかっこいいとこ見せなきゃ、ちっちいゃや、ん。見せなきゃって、もう散々絶叫してしまったでしょ、だって。エミリーって知ってます？このゲーム。すごい怖いんですよ、このゲーム。言っとくけど。めっちゃ怖いです。ちょっとじゃあ、やってみます。聞こえる？声。勇気を振り絞って、ちっちゃん。聞こえないな。いや、聞こえないよ。鐘の音で。そうですか。大丈夫か？オンラインピザ、そうそう、誰が頼んだんだよ、俺にピザを。だピザを届けに来たんだよ、ここに。したら、謎の女の子に襲われて。あ、聞こえる。あ、もうこれ死んだわ。諦めまーす。あ、びっくりしたー、もそがー、もういい加減しろよ、もう。ダメだ、元気もか。う。ギャルゲーじゃないでしょう、こちっちゃん、れ。どう見そてうも。だよ。かわいい声しやがって、こいつ。なめくさって、もう。あー、もう怖かった。いや、まだ、わかった。回避できそうな気は、するんだけど。するんだけど、もう、そんな体力がない。今のでギャルゲーかって言える人すごいよね。もう俺無理だわ。まあね、500円ちっで、ちゃん。頑500円で買えるんでね。皆さんやってください。張って、ちっちゃん。脅かし系なんですね。そう、脅かし系なんですよ。だからね、絶対にもう回避できないんだよ、このビビリは。あー、怖かった。そう、もう絶対びっくりしちゃうんだよ、俺は。もっとやって。
うるさい、もう終わりだ、もう。もう俺の MP はもうゼロだから、もう無理っす。お疲れ様でした。あーもうよかった、もう何もわからないまま死んだ。あれ以上進めないわ俺には。でも500円払って十分。楽しいこと考えるといいですよ、わらわら。楽しいこと。そっか、じゃあ俺は明後日から行く旅行のことを考えて今度はやります。今度はね、もうやだ、もう終わろう、雑談にしよう。いやもう進んだけど、いやマジで怖いからね。他の人にもやってみてほしい、マジで。他の人がなんか意外にスイスイ進めるんだったら俺がビビリだったってことになるけど、無理だからあれ。証明が欲しい、他の人でもできるっていう。脅かされた、受けるって。それな、でも俺部屋で一人でやってるわけじゃない。桃太郎、シェアプレイしてみる？じっちゃん。マジ怖かった。シェアプレイ。あー、まあ、それもいいけど。いや、でももういいや、今日はもうホラゲは。怖かった、マジで。超怖かった。もうちょっとね、あの違うテンションの日だったらできるかもしれんな。脅かし系はね、ほんとにちょっと口直ししないとダメだ、これ死ぬ。なんか口直ししよう。危なかった。もうトイレ行けねえな。しょうもなシリーズ見ていいよ、じっちゃん。脳内で彼女が誰だって脅かしてくるのとすり替えてみよう。あんな真っ白でゆらゆら揺さぶってくる彼女怖えな。彼女もすげえ勢いで揺さぶってくるからな、もう目の前から。ちょっともうなんかしばらくなんか音を聞けないんだけどね、怖くて。ああ楽しくなってきたでしょ、わらわら。そうですね、楽しくなってきました。トラウマに、ちょっとトラウマになったな。ちょっと PTSD 発症しちゃったんだけど、ちょっとどうしてくれる。くそー、しょうもなシリーズとかだってちっちゃいの動画でしょ。口直ししないとやべえわ。トイレ行けないしな。危なかった。でもよかった、本当に。いや、思い出すね。あの、エミリーとの初絡み？初絡みの時に心臓止まんなくてよかった。完全に油断してたからな、エミリーとの初絡みの時は。わらわら、じっちゃん。いやーね。やーやーやー、ロスメモ。ロスメモさん、こんばんは。あ、てかおはようございます。いや、ちょっと悲劇が起こって。ロスメモさん、やーやー、じっちゃん。もうあの、これでも聞いて落ち着いて、桃太郎。何その怖いやつ、ロスメモ。これね、エミリーっていうね、ホラーゲームでし、エミリーっていうホラーゲーだった。何その、初コメがつくたびに、ワンプレイするみたいな縛り。死ぬから嫌です。あの、びっくり系のゲームですよ、びっくり系のゲーム。急にもう目の前に現れて揺さぶられる。怖い。見てみたい、ロスメモ。
はリスナーを入れてね、ちっちゃん。流しながらすれば怖くない、桃太郎。ちっちゃん、一人称。ドスメモ。Stand by。一人称ですよ。彼女探すゲームですよね。彼女探すゲームではないです。Stand by。Stand by。びっくりしても知らないからね。くそー。みんな SE を流して怖さを和らげるんだ、ちっちゃん。いいよ、もう。なんかさ、パターンが変わってさ、いきなり脅かされるパターンないかな。いきなりもう、ここで来る。来ない。もう、無理だよ、これ。もう、無理で。もう相手が、もう画面消してやっていいじゃん、もう。画面消して操作していい、もう。いや、無理なんだよ、もう。俺はここまでなんだよ。ここまでの男なんだよ。もうね、所詮、私はここまでなんだよな。ここまでの男だったんだよ、俺は。ゴーゴーとか言っちゃってさ。よし。ちっちゃん、そんな、プレイしたら超可愛い女の子が寄ってくれるらしいよ。やばいやばいやばい、無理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 。あわらわら、ちっちゃん。満足していただけたでしょうか、皆さん。本当にね、なんだ今のドスメモ、なんだ今のじゃないよ、もう。お分かりいただけただろうか。終わりだよ、こんなゲーム。ダメっす、本当に終わり。もう MP がない。同じ顔ばっかりでビビりませんか。そうですか、そうですね。俺も全然ビビらないんで、もういいわ。慣れてこないよ。君たちはいいかもしんないけど、もういいや、終わりっす。もうじゃあもう、もうこれエミリーやらって言うならもう枠切るわ。もう、無理だわ、俺。戦えない。もうシャドバに逃げます。お疲れ様でした。丸を丸、疲れた。これ絶対雷さんにやってもらおう。雷さんができるんだったら、もう、いや、もう、ラチェット&クランクやっていいっすか。じゃあちょっとラチェット&クランク。ラチェクラで口直ししようぜ、もう。怖かったー。じゃあお疲れ様でした。エミリーの民の皆さんお疲れ様でした。よかったー、エミリーから逃げられて。さよなら、エミリー。さよなら。もう一生、あの家で仲良くやっててくれ。もう俺は無理だ。でもね、一つ、まあ、6回ぐらい死んで、分かったことは、エミリーがね、来る瞬間、
あの振動が来るんで、あの 0. コンマ、そう、コンマ数秒でね、察知できるの。振動の方が早い、エミリーが来るより。振動が来るより、エミリーより振動が早いから、あ、やばい、もう、って一瞬。でもね、毎回ね、なんだろう、緊張状態だから、え、なんだこの振動って思ってから画面見たら、エミリーが来てるから、毎回間に合わない。その感覚に。毎回、ん、揺れた、あーってなるから。ん、あーってなるから、毎回。